鎮宮の手引きを得た呂布は曹操不在の牧羊を強襲。守備部隊を打ち払うとこの地を勝った。すでに曹操の軍はご子様の部隊を包囲。このままではご子様は。分かった。しばし、しばしお待ちを。こたびは主政、牧羊での奇襲のようにはいきません。曹操の軍と対するには十分な構えを。こちらには俺とお前と長領たちがいる。いや、それはそう、それはそうではありますが。ならば曹操の軍など前と同じように蹴散らすまでだ。ようやく借りを返せるな。御師は俺に任せろ。お前はそこの軍師と共に曹操をやれ。強敵との戦だ。楽しもうではないか。当然だ。行くぞ。両方戦の軍の強さ天下に示せ。曹操に小賢しいまでを。よほどこの俺を恐れているのか。だが何をしてこようと無駄だ。俺は必ず奴を倒しこの部で天下をつかむ。曹操は知遇の死を多く抱えていると聞く。中には並ならぬ武の御人もいるであろう。強者と刃を交えるは武人の本懐。ぜひこの戦で手合わせ願いたいものだ。曹操はこちらが力押しすると考えている。だがそれに付き合うのは俺だけだ。御師は必ず救い出す。お前たちは奴の思惑の上を行け。感謝しますぞ火竜殿。曹操の思惑はこれで外れましょう。ではいざいざ行かん。私の策で遠州を盤石の領地としましょうぞ。曹操まだ力の差がわからん。ならば何度でも打ち砕いてやる。多重な苦人は我ら誘い出す罠。そこで一芝居打ち我らは京都へ向かい。よく装い暴れればよいのか。ケイトンはこの海王に任せよ。曹操を心よく思わぬ諸侯は多いと聞きました。君はまず彼らの手を共に語るべきかと。分かった。任せた。俺の軍師はお前だ。思うまま策を。かような失態を演じるとはお恥ずかしいかぎり。我らは両方戦、土地は渡さんぞ。呂布だ。呂布が手当にいるぞ。海雄殿、実に素晴らしい芝居ですぞ。これで抵抗はひとまず安心ですな。呂布殿は私に全幅の信頼を置いてください。この
チーム総代全力で全力でお答えしますぞ。素晴らしいご活躍、援軍とは願ってもない。ここから巻き返しましょうぞ。
ゃねえのかよ。しょうがねえ、一旦本陣まで下がるぞ。敵の隊は必ず本陣で通するはず。さあ緑殿、ここからが本番ですぞ。任せておけ陣形、俺の前に立つ、全て薙ぎ払ってやる。本陣の場所を悟られる。これ以上進ませるわけにはいかない。さすがさすが角田殿、抜かりないですよ。しかし我らはそれしきで怯みませぬぞ。おお、素晴らしきお働き。その勢い誰にも止められますまい。真剣、お前は俺には見えない。私の勇姿をご覧しろ。その力、これからも俺のために使える。いつまでも、どこまでも、私は緑殿の天下のためにあるのですぞ。やつ、こちらの本部を噛みつけた。その時が危ない、急いで戻るぞ。おや、なかなか楽しませてくれるね。では次の策を試してみようか。玉が近づいてくるぞ。逃げろ逃げろ。玉殿の軍、強い結束を感じさせるな。私たち兄弟に勝るとも劣らぬほどだ。宗神殿、お待たせしました。敵の足止めをお願いします。ザコが湧いて出てきた。来い、俺がまとめて叩き切ってやる。飛行の奴、天地に災いなす戦機。そうじゃ、炎の盾として飛行が押しとどめんだ。いいぞ陳旧、なかなかの当たり。まさかこのわしの前に立つとはな。天王の群れと侮りすぎた。私の指揮する獣の群れとは随分ですが、その思いにかぶりもここまでですぞ。あなたとの知恵比べは楽しかった。曹操殿を傷つけるなら容赦しない。策を破られ、巻き惜しみの上に異別を。
私の勇姿を殺す。いやはや、あなたも大した勇姿ですよ。暴れるだけの獣と思っておったが、乱世で化けたか。行け。この場はひとたび、そうそう、演習はもはや俺のものだ。勝ちどきをあげろ。勝者は戦にて勝者となり、勝者は乱世の果てに覇者となる。素晴らしい、素晴らしいですぞ呂布殿。もはや我らの前に敵はなし。いざいざ天下へとひた進みましょうぞ。呂布は帝都での戦いを制し、曹操を遠州から完全に追い払う。この勝利は多くの者の活躍により得られたものだった。火雄の活躍、遠州の来園、そして劉備による謎の女性。すべてが呂布を覇者たらしめんとするかのようであった。その後、呂布は武威を掲げ、遠州の各地を掌握。流浪すること3年、ついに呂布は寄って立つ地を得た。これよりは各地の群雄を倒し、天下に己の名を轟かせる。そしていつか長安へ戻り、掴むべきすべてを掴み取る。呂布の目は未来を見据え、爛々と輝いていた。その隣で陳宮もまた、胸に秘めたる大志を燃やす。鬼神の戦いの道は今新たな局面を迎えようとしていた。列を乱すな。俺についてこい。かかれ。馬と武具は十分、長練も充実。これも城や僕があればこそ。いかにも寄って立つ地とは実に実に素晴らしいものですな。次だ陳宮、次はドイツと戦えばいい。やはりまずは曹操ですな。他のものを捨ておけば、いずれ大きな障害となりましょう。その先は、もっと強い奴らもいるんだろうな。無論ですとも。南の部門、北の名族、強敵にはこと書きますまい。世のすべてを戦で制し、その頂に立つ。それこそまさに呂布殿の武の天下。ふん、たぎるな。この天下のすべて、俺の武で勝ち取ってやる。